最新鋭の旅客機ゆえ操縦できるパイロットは限られていた。この日操縦するのはこの道35年のベテランリチャード機長。離陸準備。副操縦士のマットは電子計器類とコンピューターディスプレイをモニターすることが主な任務だ。全て良好です、機長。後ろには航空機関士のマーク。問題はありません。この日はリチャード機長の能力評価の日だった。カンタス航空ではパイロット全員が年に一度審査を受ける。そのため評価役のハリーとデイブも登場している。普段と違う緊張感。冗談を言い合いリラックスしようと努める。とりあえずみんなご機嫌だ。飛行機が落ちなきゃですね。この後の悲劇など知る由もなかった。カンパス32便離陸を許可。離陸許可了解。では出発だ。